こんにちは。目黒区にある自律神経専門治療院原町接骨院の院長久松です。自律神経が乱れて朝起きられないという症状があります。いわゆる起立性調節障害というのですけど、どういったことか。まあ自律神経のオンオフ、交感神経副交感神経のスイッチの切り替えがうまくいかなくて起こる場合が多いです。どういうことか。体を活発に活動させる交感神経、体を休ませる副交感神経、そのスイッチの切り替えがうまくいってないがために、夜寝ていても睡眠がうまく取れない、交感神経が優位に立っている状態です。要は常に緊張やストレスがある状態で睡眠がうまく取れない状態になります。それによって朝起きようとしても起きるのが辛い、起きれないというような状態になってしまう。それを改善するための専門の整体を当院ではやっております。自律神経の切り替えがうまくいくような治療をやっております。興味がある方は下の説明の部分にある URL をご覧ください。必ずあなたのお力になれます。よろしくお願いします。